はい、サヌキ屋緑兵衛です。はい、久しぶりに18番さんの名人の棚行ってみましょうか。まあ半世紀作られてる方ですからね。それは見事です。はい。形いいんじゃないですか。この人はね、この木梨、この人は木梨の人なんですけど、木梨でも心拍を比較的早くから始められた人ですね。しかも若い人にこう陣とかシャリの入れ方も指導されてます。まあ何も言わずに見ていただく方がいいですよね。鉢もね、あの合わせ方が綺麗ですね。お値段がね、そう驚くほどは高くないんです。決して安くはないです。物はいいですし、古いですしね、木がね、全部この人の場合は。小さいものも手がけます。商品というか、まあ寄付サイズですね。ここからかな。ここは境かな。名人の棚ね、あんまり説明してもね失礼に当たりますか見ていただくと論より証拠っていうね、まさに。はい、また、少し売れるんで回転しますから、結構品物が、はい、入れ替わりますんで、また18番の名人の棚、またご紹介します。